すごくてもう大丈多分大丈夫だと。焼けるのが早いだけだ。生き残ってる人いる。1時間近く置いちゃったもんね。美味しそうだ。ちょっと調べてみて。夫。うん。土使ってなくての、このまま家ではちょっと気になるからつい洗っちゃうけど、洗わないで食べれる。すっごい美味しいんだよこれ。冬場のね、ちょっと野菜がいまいちになる時期はこれ。コスパ悪いけど美味しいからこれにするの。飛ぶからさ、これかけたいんだけど、どうしたらいいかね。これは間違いないね。
うまい。